おはようございます。現在朝の6時頃になります。予報通り、夜11時頃から雨が降り始めました。4時ぐらいに嵐のような雨が降りました。ちょっと心配でしたが乗り切りました。7時ぐらいに雨が弱くなってきたので起きました。雨は降っていますが、山の朝は気持ちがいいですね。雨で焚き火ができないので、朝はラーメンです。雨が止んだので、目の前の川に来てみました。とても綺麗な川でした。そろそろ、片付けて帰ります。片付けが終わったエンストキング。車道がなんか傾いてない？雨でスタンドが沈んでるよ。名残惜しいですが、キャンプ場を出発します。11時ぐらいにはいい天気になりました。初キャンプで雨が降ってしまいましたが、いいキャンプができました。次回は調理中も録画しようと思います。初めてなことばかりで余裕がありませんでした。初めて、テントで寝た感想は予想していた以上に快適でした。テントの下が砂利だったんですが、エアマットのおかげで背中が痛くならなくてよかったです。エアー枕は、ぼよぼよ跳ねて寝にくかったので買い替えようと思います。前日、マットが吹っ飛びそうだったキングは、取り付け方を変えたみたいですね。それなら平気そうだね。帰りも安全運転で固まって帰ります。カメラは、デニスさんのボルドールから撮影してます。私たちをかっこよく、撮影してくれています。キングもしっかり映ってます。次回は7月にキャンプに行きたいと思います。ここまで見ていただき、誠にありがとうございました。高速を降りて、私の家から3キロ付近でキングがそっとこけました。幸いキングは頑丈だったので、擦り傷程度で済みました。次は、カメラが回っている時にこけてね。キャンプツーリングから帰ってきて3日後、ドラッグスターを手放すことになった私。引き取り手との値段交渉の末、引き取られていくドラッグスター。なぜ、突然ドラッグスターを手放すことにしたのか？次回。別れと出会い。次回もよろしくお願いいたします。